よっ。グリルですか。もう改名してダディグリルになってる。それって木を閉じない？ダメ？ポトポト。いい感じじゃないですか。やなかったらちょっとインチキをしちゃうっていうのもありなんですけどね。ちょいとじゃああれですかね。もうついちゃいましたね。ついちゃいましたねってのんびりしてないで。パッと打って大きいの入れとかないとダメっぽいですよね。なんかこれ使うのも久しぶりですもんね。それにもましてあれですよ、秘密のダディグリルもあるんですよ。まだ他に？今日持ってきてるよ。じゃあそれ使いましょうよ。それ使います？でも兼用パーツなんでこれ使ってる時には使えないんですよ。まだなんか発明したんですか？はい？いや何も。よいしょ。来ました。着きましたね。寒い時は焚き火に寒いますね。暑いっすね。ですね。いいですね、焚き火はね。ね。消えそうになってますか？ね、燃えそうになってます。
よし、燃えたか。 OK ですね。あ、ちょっと奈良の木ですか、それは。はい、そうですね。それでですね、どっかに即席ラーメンが隠されてるはずなんですよ。即席ラーメンを探せの時間がよく来ました。これちょっと火の方向が逆にした方がいいですね。こうですね。ね。いいじゃないですか。どの角度がいいの？この角度。これって何？ビリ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 。え？これパトゥートじゃない？じゃなくて水分多いんじゃないですか。よいしょ。よっよっということで、ですね、ステンレス棒で作った五徳を乗せますね。あちゃちゃ乗せてのポン。はい、卓上焚き火台ですね。じゃーん、ラーメン屋さん札幌味噌味。さっさと入れちゃいます。と熱い熱いと唐辛子。でですね、なんと隠し味にですね、今煮込んでるモツをちょっと入れちゃおうかなと。はい、隠し味にモツを入れちゃいますね。よいしょ。じゃあ、モツ隠してました。よし。肉味ラーメン。そうですね。もつ煮ラーメン。いいっすね。図がなかなかいいですね。ということで、とりあえず1分。うわー、うまいわ。うまいわいか。思いっきり煮えてます。やべえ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 煮こぼれるすごいことになってるよ。
火力が強すぎたんでしょうが、まあいいか、ちょっとか蓋をしなかったらどうにかなるだろう。よいしょ。少し落ち着いてきましたよ。もつ入りです。隣のもつを盗んで入れちゃいました。人参も入ってますね。うまそうだ。久々。ちょっと火が落ち目になりましたので、卵なんぞ火吹き棒ですか。はい、いいか。ポロ。なんか殻も一緒に入ってない今。殻入ってないですか。入ってないね。あ、箸が焦げてます。焦げてない。仕上げしましたね。はい、火が復活しましたか。かまどをやりたい。味噌ラーメンにあれですもんね。もつの味噌煮込み。合いますね。まあ合いますね。はい、もつ。雪中キャンプとかいいですね。行ったことない。でもいいような装備してる。東小屋号最後のキャンプに設置でしたよ。東小屋で水の中最後のキャンプでキャンプ行ったんだけど、去年一昨年とか去年だから風しました。正月びっくりましたよ。あそこ積もるの？積もりましたね。これも車のタイヤ普通のやつツルツルで行って大丈夫かなと思って、意外と大丈夫でした。マジな。雨降ってきた。石濡れてない？雨降ってますが。ないから僕らね。